日本の巨大砂丘といえば鳥取砂丘ですが、実は国内最大の砂丘ではありません。では一体どこなのか。それは猿ヶ森砂丘。青森県下北半島東通村に位置するこの砂丘は、幅2キロ、長さ17キロになる国内最大の砂丘になります。あまり知られてないかと思いますが、それもそのはず、こちらは現在一般人が立ち入ることはできません。砂丘のほぼ全域が防衛装備庁下北試験場のため、弾薬の研究実験を行う関係で立ち入りができないのです。ここでは年間200日以上の実弾射撃試験が行われており、火砲や誘導弾などの研究を広大な敷地の中で行うことができます。安全上施設が点々とあるため、試験場から離れればサハラ砂漠のような景色を見ることもできるでしょう。むやみに侵入すれば命の保証はないかもしれません。すんごい危険な場所ですが、自然が豊かで周辺には紀元前からある埋没林も存在するそうですよ。